フェラーリ F310 のパトさんです。もう後がないフェラーリ。シューマッハが移籍してきたことによって、チームのみんなはすごいやる気になったようなんですけども、その時の状況をジャン・トットさんをはじめ、主要なスタッフのインタビューで紹介したいと思います。はい、まずは最初にジャン・トットさん。ミハエルがチームに来て以来、内部の空気や物の考え方が目に見えて変化した。彼が速く走れなければ、それは私たちの責任なんだ。彼より速いドライバーはこの世に存在しないのだから、弁解の時代は終わったんだ。なかなか重たい言葉を言ってますね。確かに2年連続ワールドチャンピオンになったシューマッハが来たわけですから、それでもし勝てないとすれば、車が悪いと、ドライバーが悪いという言い訳はもうできないってことですね。弁解の時代は終わった。傍から見てるとシューマッハが来て、フェラーリのみんなは嬉しくてワクワク仕事をしてんのかなと思ったんですけど、世界一を目指してる集団なわけですから、ただ単に楽しいわけがないですよね。強い責任とプレッシャーを抱えながら働いてたわけです。そもそもシューマッハが来る以前、フェラーリっていうのはどういうチームだったのか、この写真のジャン・トットさんが来て、フェラーリのチームを毎年のように改革していったわけですけど、なかなか強いチームにはなれなかったわけです。じゃあ、これ以前のジャン・トットさんが来る前のフェラーリというのはどういう体質だったのかっていうのをちょっと遡って紹介したいと思います。まあかなり前になっちゃうんですけど、1990年ですかね、マクラーレンからフェラーリに移籍したスティーブ・ニコルズさんがフェラーリのチームっていうのはどういうものかっていうのを語ってくれてます。フェラーリがよそのチームから人を連れてきたとしよう。新しい空気を持ち込んでもらおうという期待を抱いてね。ところが、フェラーリにやってきたら、フェラーリの連中がやっているように仕事をする以外にないんだ。古株連中は、その人の輝かしい経験などにはまるで関心を示さないし、そこから何かを学ぶことなど絶対にありえないんだ。まあこの写真のアレジ・プロストがいた頃のフェラーリっていうのは、お家騒動とか言って、車が速くないとチーム内で揉め事が起きて何か政治的な動きがあったり、そんなことばっかしてましたけども、とはいえフェラーリにいる人たちだってプロフェッショナルなはずなのに、なんで強くない時代が何年もあったのかっていうと、まあこういうことなんですね。新しいものを取り入れないと。で、古株がのさばってると。まあ日本の会社なんてほとんどこうだと思うんですけど、まあそれは置いといて、内部構想というかね、お家騒動について、ニコルズさんはこう言ってます。その人物の上位の人間たちは、彼が自分たちを凌駕することを決して喜ばないだろう。ところが、下位にいる人間たちはあらゆる手段を講じて彼を追い越そうとする。したがって誰もが仕事に専念するよりも自分のポジションを守るため、政治的な手練手管に不信することになる。お家騒動というか、フェラーリの体質というものがこういうものだったんでしょうね。何かの結果を出して自分を追い越して出世しそうな人間は潰すと。で、下にいる人間たちはなんかどんな手を使っても追い越して出世しようとすると。もう、そうなると仕事に専念するんじゃなくて、自分を守るための、政治的な駆け引きに終始するってことでしょうね。道理でフェラーリは弱かったわけだなって感じがしますよね。特にこの写真の92年ですか。92年なんて最低に弱かったですけど、この時代のことをジャン・トットさんはこう言ってます。誰も彼もが他人に対するジェラシーに持てるエネルギーを燃やしている。彼らにはチームのために働くのだ。共通のゴールを目指して戦おうと、口酸っぱくして説得しなければならなかった。最優先順位はチームの優勝にあるんだ。やっぱりジャン・トットさんといえども苦労したんですね。シューマッハが来てチームのみんなは変わったという話でしたが、もちろんそれにはジャン・トットさんが数年かけてこういう下準備をしてたから、シューマッハを迎えることができて、チームのみんながやる気を出すという状態になったっていうことですよね。シューマッハがやってきた時、フェラーリ内部にいたグスタフ・ブルナーさん。この時のブルナーさんの役割は、ジョン・バーナードさんが作った車を手直ししたりとか、現場で改善したりとか、そういうことをやってた人ですよね。ブルナーさんはこう言ってますね。シューマッハとの契約が2年間に限られているということは、
チーム内では周知の事実だ。我々はこの短いチャンスを最大限に活用しなければ、二度と勝利のチャンスは訪れないだろう。一番最初に紹介したジャン・トットさんとほとんど同じこと言ってますね。やっぱりシューマッハが来たことによって、これで勝てなければもう次のチャンスはないという危機感を強く持ってるんですね。仮にシューマッハがタイトルを手にすることなく、フェラーリを後にすることがあれば、もうフェラーリはドライバーから振り向いてもらえない存在に落ちてしまう。この時はまだシューマッハがフェラーリに何年間もずっといるって決まってませんから、シューマッハと共に早くタイトルを取らないとダメだって思ってるわけですね。この2年間がフェラーリが将来にわたって F1 で存在し続けられるかどうかの分かれ目だということは共通認識となっている。だから全員が必死で働いているのだ。やっぱりそうなんですね。とりあえず2年間の契約なので、まずこの短い2年間でとにかく結果を出すしかない。そういう強い思いでブルナーさんはいたんですね。ですけど、ここまでチームの技術者たちが強い責任感とプレッシャーを感じるというのは、シューマッハの腕が素晴らしいのもありますけど、ドライビングだけじゃない仕事ぶり、全体の仕事ぶりが素晴らしかったのもあるんだと思います。それについて、ジャン・トットさんこう言ってます。彼は夜遅くまでサーキットに居残ることもザラだ。エンジニアとかメカニックとの打ち合わせをどんなに長く続けても全く疲れた様子を見せない。こういう態度を見せられれば、誰だってせめて彼と同じ程度には働かなければと思うだろう。シューマッハは夜遅くまでエンジニア、メカニックとのミーティング、運転するだけじゃなくて、ミーティングも含めて自分の仕事であって車を速くしないといけないというふうに考えてたんでしょうね。ここでジャン・トットさんが言ってる通り、確かにそういう姿勢でシューマッハが働いてれば、他のチームのみんなも、じゃあ自分だけが早く帰りますってわけにはいかないですよね。一緒になって頑張ろうって当然思いますから。シューマッハは口でみんなにもっといっぱい働こうなんてことは言わないはずなので、自分の姿勢を持ってみんなに示しているというか、まあもしかしたら彼にとっては自然なことなのかもしれないですけど、そうやってチームの士気を高めてるんですね。この時のフェラーリ社長モンテセモーロさんはね、こう言ってますね。彼がマシンを速くするために努力してくれている時間を考えれば、むしろ彼のギャラは安いくらい、シューマッハがレースだけじゃなくてテスト走行もいっぱいしてくれて、そうやって夜遅くまでミーティングもしてくれて、仕事量というか労働時間から考えたら安いくらいだって言ってます。そうですね。この時のシューマッハのギャラいくらでしたかね。20億円ぐらいでしたかね。忘れちゃいましたけど。でも、何年かけても強くならなかったフェラーリが、シューマッハが来たことによって一気に強くなったのであれば、安いものかもしれないですね。まあ、こんな感じで、シューマッハが来たことによって、チームのみんなはやる気がアップしたわけですけど、それはシューマッハという最高のドライバーに、いい車を作ってあげなければならない。そういう風に思わせるだけの彼の仕事ぶりがあるわけですよね。で、シューマッハ自身はこのフェラーリに来たばっかの時ですけど、この時どう感じてたのかっていうのをこう言ってますね。チームは変わったのかという質問に対して、それはわからない。これまでフェラーリにいたことがないから。やる気の部分は変化したんじゃないかな。彼らがベストの結果を出したがっている意欲はひしひしと伝わるんだ。まあ意外とあっさりとした返答というかね、コメントですよね。おそらくシューマッハとしては自分はやるべきことを全力でやってるだけであって、もちろんチームのみんなに頑張ってほしいんだけど、それを指図したりとか、みんなもっと働けっていうような考え方じゃないんでしょうね。自分はとにかく頑張るし、自分はみんなのことを信じているという姿勢なんだと思います。チーム全体の人間がここまで強く責任感を感じたり、いい意味でプレッシャーを感じてるっていうのは、そういうことなんだと思います。逆に言うと、命令されて、もっと仕事やれって言われたら、こういう雰囲気にならないと思うんですね。なので、やっぱりシューマッハっていうのは、チーム全体を自然とやる気にさせる力っていうのは、すごい強いんだと思います。まあもしかしたらそういう意味では歴代最強のドライバーなのかもしれないですね。はい。今回の動画はここまでです。いつもコメントありがとうございます。高評価もありがとうございます。チャンネル登録者もね、もうすぐ6000人いきそうな感じですね。ありがとうございます。ひとまず1万人を目指して直近の目標は1万人を目指して頑張ってますので、チャンネル登録されてない方いましたら、ぜひぜひ登録お願いします。
皆さんがコメントくれたり、高評価をしてくれたり、チャンネル登録してくれることによって、私の動画がより多くの人に届くようになってるというのが YouTube のシステムなので、はい、ぜひチャンネル登録、コメント、高評価、ぜひよろしくお願いします。はい、じゃあまた次回も頑張ります。